皆さんこんにちは、はるです。今日はカリフォルニアディズニーランドリゾートにやってきてます。ここに垂れ幕がたくさんあると思うんですが、なんと今年でディズニー100周年ということでかなり盛り上がってるそうです。そしてこのカリフォルニアディズニーランドリゾートってもうディズニーの本拠地じゃないですか。今回ロサンゼルスに旅行に来たということで、もうこれは行くしかないということでやってきました。では早速行ってみようと思います。それではレッツゴー。このカリフォルニアディズニーランドリゾートは大きく分けて2つに分かれていまして、この入って左手のディズニーカリフォルニアアドベンチャー、そして右側のディズニーランド、この2つに分かれております。ざっくりいきますと、こっちにミッキーがいて、こっちはピクサーとかカーズがいるような感じです。今回私どちらに行くかと言いますと、こちらのアドベンチャーに行きます。なぜ今回このアドベンチャーになったかと言いますと、予約するのが遅かったからです。やっちまった。このカリフォルニアディズニーランドリゾートは入園予約が必須なんですね。なのでもう数日前にウェブサイトを開いたら、もうランドが満員ということで、まあそうですよね、だってロサンゼルスのディズニーだもん。でも私人生で2回ディズニーランド行ったことあるんですね、東京の。でミッキーにはもう会ったことがあって、こっちのランドにあるアトラクションにはもう乗ったことがあるんですね。ですけどこのアドベンチャーの方には、あの有名なカーズのアトラクションだったりとか、もう今までこう全く乗ったことがない種類のアトラクションがたくさんあるので、逆に嬉しかったです。今回このカリフォルニアディズニーランドリゾートのチケットはフルックで予約をしました。フルックとは国内と海外の旅先の体験予約サイトです。こういったディズニーランドだったり、いろんなこう体験施設ってあるじゃないですか。そういうのって意外と直接予約をするよりかも、一度クルックのような予約サイトを経由して予約する方がね、安かったりするんですよ。ということで今回はこのクルックの予約サイトで予約をしました。このクルックでは日本語で予約ができるのと事前購入ができるので、当日こう列に並ばずにスムーズに入ることができちゃいます。一つだけ注意しなきゃいけないのが、先ほどもお伝えしたように入園予約は公式サイトで自分でしなければいけません。なのでクルックでチケットを予約して、その後公式サイトで入園予約をする、まあ、これだけ注意しておいたら大丈夫です。なんとですね、今回この動画を見てくださってる方限定で、国内と海外全てのチケットが 5% オフになります。5% ってでかいですよ。だってクルックでそのまま予約しても安くなるのに、プラス 5% 安くなるので、かなりお得に旅行ができると思います。この期限は今年いっぱいなので、今年の旅はクルックを使ってお得に旅行を楽しんでください。詳しいことは概要欄をチェックしてください。今回私はバスを使ってやってきました。そこから入場するんですが、まず荷物検査をしてこちらの広場に入ります。すごい広いですよね。で足元を見ると、何か一つ一つミッキーのマークとか、こう名前が書かれていて、こうデザインがされています。でこちらがちょうど真ん中ですね。あ、ちょうど写真撮影をされてます。ドカーンとミッキーの模様が入ってますね。これアメリカっぽい、これは何だろう、海と太陽みたいなマークですね。でもこんな一個一個見てたら多分日が暮れちゃうので、早速行ってみましょう。今回クルックで予約をしているので、事前にメールにチケットが届いてます。もうそれを提示するだけで入れるんで、めちゃくちゃ楽ちんです。 Thank you。 さあやってきました。人すごいな。もう入ってすぐのところにカチューシャとか売ってるお店があるんですが、ちょっとね、今日せっかくなんで買いたいんですよ。なんでもうちょっと大きいショップが出てきたら買おうかな。うわ、すごいメキシコっぽいのとかある。ちょっとやばいやばい、見ちゃうけど、ちょっと大きいショップの方に行こうと思います。入ってすぐ右側にお手洗いがあるんですが、その隣にロッカールームがあります。皆さんいくらぐらいだと思いますか。大きさはこれがスモールサイズか、もう結構ちっちゃいですね。リュック入んないじゃないかな。ちっちゃいバッグとかだったら入るぐらいの大きさです。でこのちっちゃいサイズが1個$7、大きいサイズが$10です。高いな。リュックマーク1個ついてるから一応入るんかな、押し込んだら。カードも使えるそうです。
現金だけじゃないのは若干ありがたい。ディズニー100周年のオブジェがありました。ここは写真スポットですね。お、ミッキーとウォルト・ディズニーさんがいらっしゃいました。すごいクラシックなミッキーで可愛いですね。ここね、あの職員さんがいらっしゃるんで写真撮ってもらえるみたいです。本当どこに進んだらいいかわかんないぐらい広いです。こっちにはね青空があります。では入って左側のハリウッドランドの方向に行こうと思います。あとお土産屋さんが多いんですよね。なのでカチューシャを見つけれたらいいなと思います。お、ここハリウッドって書いたお店があるんでここをちょっと入ってみようかな。おー、たくさん売ってます。なんとこのベーシック T シャツ2枚買うと1枚18ドルになるらしいです。安い。ミッキーがいればもうベーシックでも可愛いですよね。このスウェットで1枚55ドルです。このあたりは100周年記念のグッズですね。100周年は薄い紫色が使われててすごい可愛いです。このカチューシャは1個40ドル。スタバとコラボしたタンブラーも売ってます。すごいキラキラしてる。これ50ドル。このあたりのオーナメントも100周年間が出てて可愛いですよね。で30ドルですね。このフィギュアとかもすごい可愛い。これで60ドル。あ、意外と高くない。この首からかけるやつも可愛いですよ。ちゃんとディズニーのロゴが入ってます。これで15ドル。今日ちょっと持ってきてないんですけど、これのパチンコに携帯用のフックとかつけて携帯を吊るせたら旅行中すごい楽ちんだと思います。近くにこのオフザページっていう大きいお土産屋さんがあったのでこちらも行ってみます。あ、やっぱ売ってるものが全然違う。小物系が多い。可愛いな。ここにはクラシックなお土産がたくさん売られてます。これかわいいな。道順こうやってできるやつ。これが70ドル。これなんかクッションとか大きいものも売ってます。すごい、パンドラとコラボしてる。パンドラってこういうブレスを自分で買ってそれにこう好きなチャームをつけていくスタイルのアクセサリーブランドなんですけど、すごいかわいい。ここにはディズニーのキャラクターのデッサンが売ってるんですよね。普通にワンキャラクター49ドルでこの中から選んで買えるみたいです。これ本当に映画とか作る前に作られたデッサンなのかな。だとしたらかなりプレミアですよね。なんかライブやってる。ハリウッドスタジオズ、ちょっと行ってみましょうか。あ、モンスターズインクの壁が見えてきました。あ、ここか。ここはガーディアンズオブギャラクシーとアベンジャーズのショップですね。行ってみましょう。お、結構暗い。あ、スパイダーマンとかもあるらしい。わ、大きいプレッツェル。うわー、めっちゃ広いな。あ、アイアンマンもいる。アベンジャーズのカチューシャは35ドルです。すごいな、これかわいい。あ、なるほど。カチューシャに縦紙がついてる。かっこいいな、すごいしっかり作られてる。全部のブラックパンサーのアパレルアイテムが 30% オフらしいです。かっこいいなぁ。なんか T シャツ以外にもすごいしっかりしたこういう衣装チックなものとかも売られてます。あ、かわいい。すごいな、こういうなんか革っぽい衣装とかも売ってますよ。これで100ドル、1万4000円です。かわいい、アライグマのぬいぐるみがある。目キュルンキュルンですね。
これはね、$27。意外とお手頃価格設定。スパイダーマン好きな方、見てください。スパイダーロボット売ってますよ。コントロールって書いてるんで、動くんでしょうね、ちゃんと。うわ、でかい。これ、$80で買えるそうです。すごい大きい建物出てきました。こちらがガーディアンズ・オブ・ザ・ギャラクシーですね。すごい高い。エレベーターが起こしていくらしくって、絶叫系が苦手な人は乗らない方がいいって書いてたんですよね。すごい行列ができて大人気なのはわかるんですけど、私上下運動するこういうアトラクションがね、一番苦手なんですよ。なのでちょっと外観だけ見て楽しもうと思います。今65分待ちだそうです。お、100周年の風船がたくさん売られてます。かわいい。はーい。あ、イエース。あ、Thank you。 やったステッカーもらえた。かわいい。これはスーツケースとパソコンに貼ろうと思います。すごい大きい滝ですね。ちょっと水しぶきが飛んできます。ではカーズランドにやってきました。もうね、カーズが一番乗りたいんですよ。もうすごい大きい山が見える。カーズのモーテルがあります。かわいい。あ、チュロス屋さんとかアイスクリーム屋さんなんですね。ここのレストランはなんとガソリンスタンドで食べることができるそうです。かわいい。あ、カーズ思ったより広いな。ではお土産屋さんも見に行ってみましょう。外観がすごい可愛いですね。あ、T シャツがいっぱい売ってる。ルート66のキャップが売ってます。キャップは$30です。あ、可愛いな。 T シャツは$27。このネオン T シャツも可愛い。$30。普通に日常使いで着れそうですよね。じゃあ見つけました。行ってみましょう。今ね、65分待ちだそうです。おー、すごい。あ、ここにも柵があるんで、週末やったら結構並ぶんですかね。うわー、すごい、レッドキャニオンみたいになってる。水の中にすごいコインが投げ入れられてます。もうなんか海外の人って水があればそこにコイン投げたがりますよね。パン投げてる人もいる。さあやってきました。ドキドキ。よいしょ。あ、こってきます。結構みんなカチューシャとか帽子とかかぶったまま乗ってます。ちょっと念のためしっかり締めました。わー、気持ちいい。おー、すごい。Champion needs speed and style. Luigi, you're a danger beast. Are you listening? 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 Are you listening?
やってきました。かわいいですね。ちょっとねこの辺り甘いもの売ってるみたいなので見に行こうと思います。ここはポップコーン屋さん。あ、6ドルで買えるみたい。ドリンクは4ドル59。コーンコクションズとコーンクエストの違いが分かんないな。 この花がめっちゃ綺麗。ここアイスクリームとチュロスですね。チュロス何味なんだろう。チュロス&ディッピングソースって書いてる。ここはレストランですね。結構日本語書いてるんですよ。ソルト&シーパッキング修理サンフランソー級スクエア生ビール中華。ではピクサーピアにやってきました。ここの観覧車がすごいですよね。あの普通の観覧車と違うんですけど、外側の普通に回るカゴとこんな感じでゆらゆら揺れる内側のカゴがあるんですよ。これがね結構人気だそうです。あ、動き出しました。これ結構怖いと思うんだよな。しかもね2周するらしいです。うー、あのジェットコースター怖そうやな。小腹が空いたのでバズのチュロスを買いに来ました。Can I get the Galaxy チュロ? No, thank you. Thank you. おー、やってきました。でかいな。 Galaxy チュロゲット。揚げたてであったかい。ではいただきます。うーん、おいしい。スパークルがキラキラ光っててとっても可愛いです。ディズニーでチュロス食べたい夢が叶いました。で、見た目は紫と緑と白とスパークリングキラキラなのに味は普通にシナモン。やっぱ揚げたてでサクサクで美味しい。うん。ちなみにこの目の前にある観覧車待ち時間50分だそうです。近くで見ると迫力ありますね。だいぶ揺れてますね。うわ、叫び声がすごい。観覧車ってもっとなんか平和な乗り物やと思ってました。100周年のカチューシャずっと探してたんですけど、お土産屋さん全然なくって、渡り歩いた結果ここにありました。じゃあちょっとせっかく記念なんでこれ買っておこうと思います。キラキラしてて可愛い。その他はこんな感じです。本当あの100周年のカチューシャはもう
入ってすぐのお店にあったきり他では全然見つけれなかったので、100周年のカチューシャ欲しい方はもう最初に買った方がいいと思います。 Hi, Hello. How are you today? Good, how are you? Awesome, doing well, thank you. Alright, friend, it's gonna be $43.09. Okay. あ、切ってくれた。 Thank you. Of course, there you go. Thank you very much. You too. やったー、ゲット。はい、ではカチューシャ購入できました。どうですか、可愛いですか。いや、ディズニーでカチューシャ買ったことなかったのですごく嬉しい、念願のカチューシャ。だいぶ日が沈んできて今午後7時ぐらいです。あと2時間は空いてるので、このカチューシャつけたままルンルンで園内を歩こうと思います。では次にグリズリーピークへ向かいます。わー、別府温泉みたい。ここのアトラクションは濡れる系のやつですねこれ大人数で行くとすごい楽しそう。ではソアリンにやってきました Thank you. なんとシングルライドでお願いしたら連れてってくれることになりました。 Okay. Okay, thank you.おう、そう、全然シングルできた方がめちゃくちゃ早い。わあ、さっきのカーズもシングル乗ったらよかったな。すごいスルスル行けちゃいますね。このソアリンは世界中の空を飛んでるような感じで見えるアトラクションです。またこう飛行機の窓から見える景色とは全然違うと思うので、ちょっと楽しみにしてます。なんかね、こうジェットコースター好きっちゃ好きなんですけど、こうすごいふわっとするのがすごい苦手で、逆にこういう乗り物系のやつはゆっくり景色とかも楽しめるのでありがたいですよね。めちゃくちゃ早かったです。30分並ぶところが15分も経ってないぐらいで来れました。おー、でかいな。帽子とかは取らなきゃいけないそうです。
ランドに戻ってきた。世界中の有名な場所をもう鳥になった気分で楽しめました。しかもびっくりしたのが香りもあるんですよ。もう自然の中を行ってるときは土の香りとか、南国はブルメリアの香りとか、なんかこう葉の五感で体感できるのがすごい楽しかったです。で今夜の8時なんですけど、今から YouTube のメンバーさん限定ライブをしようと思います。ちょっと遅刻しちゃいました、すいません。ではちょっとライブ行ってきます。ではライブ配信が終わって噴水20分前になりました。もうすごい人が並んでますね。どこで見ようかな。橋の端っこまでやってきました。この辺りで見ようと思います。お、電気が消えました。わーすごいな。
ったですね。なんと約30分間ぐらい、結構長い時間あったので30分間感動しっぱなしでした。分数が高いところってドバイだったりとかラスベガスのベラージオだったりとかあるんですけど、あんだけ高い分数上げるときってもうバコーンって爆発音するんですよ。それがこのディズニーは一切なかったので、本当にその映像と音楽に没頭することができました。本当に感動した。では今9時半でもう閉園時間なので、今から帰ろうと思います。今回の動画皆さんいかがでしたか？このカリフォルニアディズニーランドリゾートはアトラクションに乗らずともこう歩いてるだけでもすごく楽しかったです。で、平日っていうこともあってか、全てのアトラクションがだいたい1時間ぐらいで乗れたんですね。平日に来る方はそれくらいだと思っておいてください。そして国内や海外のディズニーや商業施設などもし行かれる方はぜひクルック見てみてください。では今回の動画こちらで終わります。アルデイリーは今登録者10万人目指して頑張っていますので、ぜひ見てとチャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。それでは次回の旅でお会いしましょう。バイバーイ。